今のお気持ちいかがですか？먼저지금태풍이온다고했는데도불구하고갤러리분들이좀많이오셔서응원을많이해주셔서너무감사드립니다まず今台風が来ているんですけども最後までギャラリーの皆さん応援していただいたことをまず感謝の気持ちを述べたいと思います。今日はトップと4打差で最終日を迎えましたけれども優勝への意識っていうのはどれぐらいあったんでしょう？뭐라고뭐1등이랑타수차가내타차가나기때문에뭐두명이서싸움을한다면제스스로제플레이만한다면승산이있을거라고생각했습니다スタートは4打差だったんですけどもトップ2人が2人で戦っていくと自分のプレーをしてっていったら優勝は可能ではないかという予想はしてました。途中は日本の石川遼プロそして岩田寛プロもスコア伸ばしてましたけれどもそのあたりっていうのはスコアボード見ながらプレーされてたんですか？그거는뭐워낙에이시카와료같은선수는잘치기때문에항상긴장하고있었는데그래도뭐오늘제감이너무좋았던거라서특별히의식을안했던것같아요石川選手はもう特にすごいプレーヤーですしで岩手選手も富士山系に非常にいい成績を残している選手なのでやっぱり意識をしてないんだったら嘘になるんですけどもただ今日自分の調子が非常に良かったので良い結果になりました。ギャラリーの皆さんの声援というのはどのくらい後押しになりましたか？제가지금일본에서우승을두번을했는데생각보다응원도많이해주시고격려와응원많이해주셔서저도힘이나서우승을했던것같아요日本では2勝目なんですけども日本人ではない僕に対してもとても大きい声援でとても力になりました。では最後そのギャラリーの方にメッセージを一言お願いします。여기이렇게까지먼데까지와주셔서너무감사드리고아직시합이많이남아있기때문에뭐여기뛰는선수들많은응원부탁드리겠습니다감사합니다ギャラリーの皆さん遠いところから本当に応援を来ていただきまして本当にありがとうございます。そして台風これからかなり近づいているんですけども帰り道気をつけて帰っていただきながら残り試合まだ男子プロはまだあります。皆さんの応援が切実になりますのでぜひよろしくお願いいたします。見事な優勝でした。もう一度大きな拍手をお願いします。おめでとうございました。ありがとうございます。